こちらの EOS C500 4K チュートリアルでは、 C500 を使って 4K 撮影をする方法をお見せしていきます。まず初回である今回は、 4K 撮影に入る前にしておくべき EOS C500 の基本設定について解説いたします。初めて C500 を使う方でも、この設定さえ間違わなければ簡単に撮影ができます。では早速 EOS C500 で 4K 撮影を行う時のセッティングを始めます。まずは C500 の電源を入れてください。もし画面にこのようなアラートが出た場合は、グリップのカバーがついたままになっています。必ず撮影時にはまず初めにこのカバーを外すようにしてください。では EOS C500 のカメラの設定を行います。まずはボディの後ろや LCD の手前にあるメニューボタンを押し、メニュー画面を表示させます。そして初めに 4K、2K、MXF のタブに入ります。今回は 4K 撮影ですから、上からシステム優先は 4K、 システム周波数は日本の作品の場合は通常 59.94Hz を選んでください。そして次に 4K の項目を開いて画像フォーマットを設定します。まず上からロー、解像度は16対9でしたら 3840×2160、 DCI でしたら 4096×2160 を、そしてフレームレートを設定します。また CF カードを使って 4K シネマローと同時に HD サイズの MXF ファイルを記録することができます。その時は MXF メニューを開いて、サイズやビットレートを選択します。もし 4K シネマローの解像度を 4096×2160 に設定された場合、 CF カードに記録される画像は常に16対9ですので、画角を調整する必要があります。レターボックスではジャギーが起こることがありますので、サイドクロップをおすすめします。記録コマンドを入りにすると、 C500 に接続された外部レコーダーのレックとストップを C500 のレックボタンからコントロールできます。記録する 4K シネマローのカラースペースはこちらで設定します。これまでの BT709 やシネマガマットのほか、新しいファームウェアにより BT2020 も選べるようになりました。タイムコード設定のタブを選択し、タイムコードを設定することができます。選ばれているフレームレートによっては、ノンドロップフレームとドロップフレームのいずれかを選択することができます。ただしテレビ番組以外では通常ノンドロップフレームを選ぶのが一般的です。ちなみに 4K 撮影の時はタイムコードはフリーランのみとなりますので、ご注意ください。次にその他機能のタブに入ってください。こちらの項目でファンのモードを選ぶことができます。もし動力撮影の場合は、ここをオートマティックにすることでレック中は極力ファンを止めることができます。これで 4K 撮影前に行う EOS C500 の基本設定は完了です。なお、もしカメラの設定をすべてリセットしたいようなことがありましたら、その他機能タブからリセットの項目を開き、全設定を選んでください。すべての項目が工場出荷状態の初期設定に戻ります。以上、撮影前に行う EOS C500 の基本設定について紹介しました。次回は EOS C500 撮影時の調整方法と外部レコーダーの接続方法について紹介します。